2位が、2 s ツアー、エキゾチックめっちゃ変身に先駆けて、バンドのこれまでとこれからを振り返る、特別映像、エキゾチックノンフィクションを、9月20日金曜日22時22分に、YouTube にて公開する。バンドにとって大きな存在を失い、一度は開催を諦めた6、23日曜日、日比谷野外堂での東京、夏のサイレンにて、これからも2位を続けていくことを強く宣言した夕日、GT、カホ、BA、大輝、ドクターの3人それぞれにソロを実施し、今だからこそ語れるそれぞれの思いや、今後の活動についての思いを赤裸々に語った約40分の映像となっている。さらに、にて公開されるエキゾチックノンフィクションに未公開映像を追加した2位、エキゾチックノンフィクション、スペースシャワーエディションが10月2日、水曜日23時より、スペースシャワー TV にて放送する。そして、クーが生前最後に全国を回った2セブンスツアー、ゾーニエンドプレッシングピーナッツのファイナル公演を収録した2発の映像作品も19水曜日にリリース。限定グッズが付属したエキゾチックめっちゃ限定版はすでに完売となっているが、通常版のライブ映像に加え、自身初の野外開催となった大阪城、夏のサイレンや、クーのラストライブとなったジャパンジャム2024など、2位のこれまでのライブ活動から厳選した映像を収録。さらに、ゾーニエンドプレッシングピーナッツの裏側を追ったツアードキュメンタリーと、ツアー全公演の模様を切り取った50ページを超えるフォトブックが付属する初回限定版のご予約は引き続き受け付けている。動画情報に、エキゾチックノンフィクション https://youtu.b/zivkparkgurl は9、20金曜日22時22分より有効となります放送開始日時、9、20金曜日22時22分公開2024年12月31日、火曜日23時59分まで、公開予定公開期間は予告なく変更させていただく場合がございます。あらかじめご了承ください。2. エキゾチックノンフィクションスペースシャワーエディション放送日時12水曜日23時24時番組サイト https://tv.spacewower.jp/p/0008589/動画配信サービススペシャオンデマンドにて放送と同時に配信スタート配信期間12水曜日23時11、1金曜日23時59分 https://vod.spacewower.jp/live-event-jump 2Aツアーエキゾチックめっちゃ変身 https://neeofficial.jp/content/77185210/1/3日曜日、仙台、ピットオープン17時、スタート18:00、26土曜日、大阪、ゼップ大阪ベイサイドオープン17時、スタート18:00、15金曜日札幌、ゼップ札幌オープン18時、スタート19:00、23土曜日名古屋、ゼップ名古屋オープン17時、スタート18:00、29金曜日、広島、ライブスペース、リードオープン18時30分、スタート19:00、30土曜日福岡、ゼップ福岡オープン17時、スタート18:00、水曜日羽田、ゼップ羽田オープン18:00、スタート19:00、15日曜日那覇、桜坂セントラルオープン17時30分、スタート18:00、ラブ会員選考 https://neeofficial.jp/content/85053-7一般発売9月28日月曜日中1
チケット料金5500円、税込みリリース情報、ニーセブンスツアー、ゾーンエンド、プレッシングピーナッツアットゼップ羽田 2024.03-03 2024年10月9日、水曜日、リリース https://2lnk2 ゾニンドプレッシングピーナッツリビキゾチックメッチャ限定版、初回限定版、グッズ、バスフ -13186、12400円、税込み初回限定版、2BD フォトブック、NZS-979、8400円、税込み通常版、BD、ビクスル -463、4400円、税込み、エキゾチックメッチャ限定版、初回限定版、ビクターオンラインストア限定商品、通常版 BD 収録内容、ゾーンエンド、プレッシングピーナッツアットゼップ羽田 2024.03-03 ガッドくらい、簿記は最強、化け物の話、生命王家、おもちゃ、帝国、ディンドン、イヤゼン、歩く花、万事思い2、第一次世界、日の正体、因果応報、病の魔法、コタル、一気、吹き、月曜日の歌、アウトバーン、不革命前夜、ポップスター、夜中の風船マーキー、あらあれ、初回限定版 BD 収録内容、ゾーンエンド、プレッシングピーナッツツアードキュメンタリー、大阪城、夏のサイレンアット大阪城堂 2023.07-08、化け物の話、月曜日の歌、とは泣きそうです。イースターゲームアットゼップ羽田 2022.04、10簿記は、最強、第一次世界、人外、膝小僧ジャパンジャム2024不革命前夜、カウントダウンジャパン23-24バッドクライ、スイートラブシャワー2023月曜日の歌、関連リンク。